きまして、中央アフリカ共和国の仮想通貨国策を発表、国を挙げて、ビットコイン誘導を、目指すという記事です。中央アフリカ共和国の、フォースタン・アーサンジュ、トゥアデラ大統領は、24日ツイッターで暗号資産のハブの、構築計画を紹介し、ビットコイン支持の、立場を改めて強調したということですね。国民議会が、全会一致でビットコインを法定通貨として採用したことを受け、最初の具体的な取り組みを紹介できることを嬉しく思う。これは政治や政権を調和行使し、我が国の金融システム再構築する可能性を秘めている。中央アフリカ共和国の、国民議会は先月、仮想通貨の使用を合法化する法案を可決。トゥアデラ、大統領が署名し、エルサルバドルに次いで世界で2番目にビットコイン法定通貨として承認した国となったということで、いよいよ、2つ目のですね、法定通貨になり得る、ビットコインがね、なり得る国として中央アフリカ共和国が、もう始まったということですね。まあ、どんどんですね、まあ、こういう国っていうのは増えてくると思います。まあ、特に発展途上の国っていうところはですね、結構あると思いますし、まあどうですかね、まあ、これによってのね影響っていうところによると、まあボディーブローみたいに効いてくるのかなというふうに思っております。はい。やはりですね、まあ、国自体はそんな大きな国ではないので、しかもですね、その国が買ったりはするんですけども、その国が買うレベルでは、まあ、そんなにね大きなあれにはならないと。まあ、ただこういった活動が増えてくる、活動というかね、政策が増えて、まあ、いろんな国が参入してくるとなると、そこの国民たちに浸透してきた時にですね、そのビットコインが、ビットコインという通貨を使うようになって、浸透してきた時にものすごくね、まあ、需要が高まって、そこでの底上げ、ビットコインの底上げっていうところにはつながってくるのかなというふうに思っております。はい。ということで、そばむぜきビットコインからやっていきます。はい。まあ、見ての通りですね、まあ、これ日足なんですけども、まあ、ここ何日間かはこういったね、ボラティリティの低い、ね、動きになっております。2日間ね、動画休んでましたけども、この2日間に関しても、まあ、落ちてまた上がっての繰り返しですね。まあ、乱高下しながら、乱高下というかボラティリティが小さいね推移をずっと維持していると。で、まあ、短期的なね細かい指数で見たら、まあ、この三角持ち合いの中を一旦下抜けしたんですが、結構強いね買い圧でまた戻して、で今陽線をつけてきているという形になってますし、まあ、結構一時期は上がってですね、384万円ほどまで上げてからの、まあ、一旦ちょっと上引きをつけて今ちょっと落ちてきているという形になっております。はい。で、まあ、何度も言うように、サポートラインとしては374万円ほどのこの値と、そこはですね、やっぱり340万円台ですね。っていうところが、肝になっている。で、さらに下げてくると、320万円ですね。はい。というふうに、まあ、まあ、買うのであればですね、段階的に今買っといてもいいんですが、長期的にね、保有したいなという方はですね、まあ、今から買っとく。で、下がってきて、ここで買う。で、もう一段階下がって買うというふうにね、まあ、持っててもいいのかなと思います。ただし、まあ、ここを下抜けると、320万円ラインを下抜けるみたいなね、形になると、まあ、一旦手放してちょっと損切りして、また下の方まで落ちてから、買い直すという算段でいいのかなというふうに思います。はい。で、まあ、短中期に関しても、まだ大きな指数ですね、大きな指針がね、先行きが見えませんので、まあ、今ここで無理やり入れる必要もないし、まあ、このダブルボトムですね、このダブルボトムのこの形、
を形成するのかっていうのを見つつ、今は待機でいいのかなというふうに思います。はい。まあ、とにかくね、今はまあ勉強期間じゃないけども、いろんな情報収集をするね、期間でとしてね、まあちょうどいい時間かなというふうに思っておりますよ。うん。なので皆さんも、まあ、新たな、そういうね、どういったコインが今、結構トレンドに上がってきてるのかとか、まあ、今後のね、先行きについての学習とかですね、まあ、いろいろしてる方多いと思いますけども、そういった時期に使えばいいのかなというふうに思います。はい、じゃあ続きまして、リップルですね。リップルは、ディセトラの形で、まあ、一段階目の、この大きなサポートラインである56円を下抜けて、で、一旦44円付近で、そこを打ってから、その中のボックスの中でね、今行き来しているという形です。ですので、まあ、リップルの見方としては、やはりここのラインを抜けるか、下抜けるか、まあ、このボックスの中でこう推移しておりますので、まずはここを見とけばいいと思います。上抜けてきたのであれば、上抜けてからのここでしっかりサポートされるか、サポートされてるようであれば、まあ、一旦ね、入れていっていいと思います。ダブルボトムも完成になりますし、サポートラインとしても結構底堅い感じにも見えると思いますので、その時は買っていけると思います。ただしここ下抜けるのであれば、ちょっと一旦お手上げで、ここ下抜けた次がですね、この25円とかですね、それぐらいの値まで来る可能性が出てきますので、まあ、この44円から25円のラインの間に、まあ、1個38円っていうところもあるんですけども、はい。まあ、一応ね、25円ぐらいまでね、期間が走っていく可能性っていうのを見据えておいた方がいいのかなというふうに思います。はい。まあ、上がってくればまた全然違う話になってくるんですけど、まあ、下がった場合ですね。まあ、そんな目線です。はい。はい、続きまして、イーサリアムですね。はい。イーサリアムは、しっかりとこの三角持ち合いの、この三角持ち合いを下抜けて、今度裏タッチ状態ですね。はい。まあ、この上昇トレンドをこう引かれていて、まあ、ここを下抜けちゃいました。で、一旦ここで底を打って、もう一回戻そうとするんですけども、この戻したところっていうのが、やはりこの裏タッチですよね。はい。三角持ち合いの短期的な上昇トレンドの、裏タッチの状態で、推移している。ただ三角持ち合いで見た場合はそうなんですけども、まあ、横軸で見たら、まあ、横横しているとかね。まあ、ちょっと切り下げて、横横しているという形ですね。はい。で、まあ、一回下抜けましたので、まあ、下手したら、またね、落ちてくると。その時は22万7千円ぐらいですね。のラインは、まあ、一旦ね、押さえておいた方がいいかなと思います。はい。で、まあ、さらに落ちてくるとなると、またその下の18万9千円付近ですね。ここがありますので、まあ、そこまで落ちてきたら僕はね、買うよと言っておりますけども、まあ、今のところね、下げもね、あんまり強く下げれてないと。上げることもできてないけれども、下げてもね、そこそこ買われているというね、そういう相場になっていますので、まあ、ちょっとじれったい感じになってくるのかなというのは、まあ正直なところで、ファンダメンタルがね、どちらかに大きく、推移する、もしくは FOMC の発表ですね、そういったのをきっかけに何かしらの動きがあるかもしれませんので、まあ、それまではちょっと待機しとっていいのかなっていうのが、まあ、今の戦略で、うん、いいのかなというふうに思います。はい。テクニカル的には、まあ、めっちゃよ、そんなに良くない、わけですね。この短期的にはですね。で、ですので、短中期は、まあ、今は入れる必要はない。で、長期的にね、買っときたいなという人はね、もう入れてもいいんですけども、もう、FOMC の発表とか控えてるっていうのが分かってる時点で、まあ、そこまではね、様子を見てもいいだろうと。慌てて買う必要はないよね、と。長期で買うのであれば。っていう形です。はい。はい、じゃあ続きまして、バットコインですね。はい、バットコインは、
一旦このねサポートラインを下抜けしてから、次のね、この49円のこのサポートラインも下抜けを大きくしたんですけども、今一生懸命ねまあ少しだけ戻してきたわけですね。こうやって見てもらえればわかると思うんですけど、まあ、ここまで下げて一旦ここまで一旦下げて、戻してから、結構ねちょっとまた下抜けたりしながらまた戻してきてっていうね、もうこのギリギリのこの攻防が続いてるわけですね。はい、ですのでまあ、バットに関しても短中長期、まあもう今はもうこのスレスレラインでの攻防ですので、まあそんなにねサポートされてるとも言い難いし、されてないとも言い難いので、今のところはですねこれ完全に待機ですよね。待機でまあどっちに左右するのかで上げてくるのであれば、まあこのダブルボトムのこのネックラインのところ、まあ金額です56円付近ですかね、ここを抜いてくるのかで下げてくるのであれば、直近の最安値である40円付近ですね、ここでサポートされるのかっていうところを見ていくという形でいいと思います。はい、じゃあ続きまして OMG です。はい、OMG はこの平行チャンネルの、下降のね平行チャンネルをかたどっていると。で今ここ底を打ってからですね、ここで底を打って、まあ、平行チャンネルの下限タッチ付近ですね、でからの反発なんですけど、まあ、一応ダブルボトムの線を追ってたんですけども、まあ、ちょっとねやはりこのネックラインですね、ネックラインでちょっと字が汚いですけど、まあ、ここのねネックラインでやはり頭を重くしてここでね抜けることができなかった、で今横横に変わってきておりますので、まあ、引き続き OMG に関しては、まあ、一応こうね下降ラインがあってここそこ打った感ありますので、一応上を目指す可能性あると思うんですが、まあ、ちょっとわからないっていうところで、まあ、これに対しても、まあ、一旦ね待機でいいと思います。まあ、落ちてきたら落ちてきたで下限タッチ目指すだろうし、上がって中途半端なと上げで、まあ、また戻すという可能性もね全然あると思いますので、うんまあこの下降ラインにタッチからの反発にしてはまだねちょっと弱いなという印象がありますので、まあ今は今はちょっとそうですね、短中期は待機で長期も入れれないことはないけれども、今必要絶対ね買わなくちゃあかんよっていう時期でもないという形です。はいじゃあ続きまして、リンクですね。はい、リンクはまだまだですね。リンクに関しても、リンクに関しても戦略はあまり変わらないんですけども、まあ要はまあ1段階、2段階、3段階と落ちてきて、まあ4段階目でなんとかサポートされて、でこれに関してもダブルボトムですねを形成するかと見てるんですが、まあまだこのネックラインであるこの1034円とこのラインを上抜けすることができていないと、いうことで、まあ、非常にね出来高もね少ない状況で、まあ、RSI が、まあ、売られすぎ水準からのね、まあ、結構上げて、まあ、徐々に上げては来てますけども、まあ、緩やかすぎて、まあ、なかなかねボラティリティが小さい動きにはなってるのかなと、いう形です。これに関しても、もう一緒ですね。ここを抜けるか、一旦、710円ラインを下抜けるのか、このボックスの中をこうどっちにね、こうやって、ね、抜けていくのか、ここを見とくということでいいと思います。上抜けるのであれば、また上のボックスに移るだけなんですよね、今度。で、この中でどっちに動くのか。さらに上抜けると、このボックスですね。どっちに抜けるのかというふうに、まあもう段階的に壁が決まってきておりますので、まあそこでね、どこのラインで、自分が参入するのかっていうところなんですけども、まあ僕はもう一旦ですね、このダブルボトムが決まった時点で、まあ少しずつね、分割して入れていくのもありかなというふうに思っております。はい。という感じですかね。はい。ですので、まあ動画をね昨日一昨日出しませんでしたけども、戦略としてはねまあほとんど一緒かなと思います。ただ記事とかのね、話もありましたし、
まあ、今後のを見据えてね、やはり FOMC ですね、のこの発表というところは非常に注目点にはなってくるというふうに思います。で、チャート自体はですね、僕の相場分析がなくても、一応チャートはしっかりですね、見ておいてください。僕がね、どういったところを中心に見た方がいいのかっていうのは、動画を出してない日はほとんどですね、その前の動画ですね、を見たら、ある程度の戦略は変わっていないかなというふうに思うので、あとツイッターにですね、まあ大体の意向ですね、動画を休むときは大体ツイッターにこういう感じですよっていうのを書いた上で、ツイートしておりますので、まあぜひそちらのね、フォローの方もしてもらえれば、参考的になるかなというふうに思います。はい。ということで、今日は、この辺で終わりたいと思うんですけども、今日の動画が良かったと思う人は、チャンネル登録、いいねボタン、通知ボタンよろしくお願いします。そして僕が使っている取引所はビットバンクとコインチェックになりますので、同じのを使いたい方は、概要欄の方に載せておきます。はい。ということで、今日もルーレットやって終わります。はい。明日の値動きですね。はい。やっていきたいと思います。まあ、最後に横横で終わってましたけども、まさに横横しているようなね、状態です。はい。ドン。おお、大暴落。明日は大暴落来るらしいんで、気をつけてください。はい。まあでも、もうここまで下げてきたらですね、もうあとはですね、ある程度の指標のとこで買うだけなんですよね。うん。まあそういったのを考えて、はい、皆さんね、下がっても上がっても、取引できるようになる、もしくは戦略を構築するのが投資家だと思いますので、ぜひね、皆さんも毎日の相場分析やってみてください。それではこの辺で終わりたいと思います。